キリン、あそこにもキリン、なになに、1階にいると命の危険あり、な、なにこれ。これは群馬県桐生市境の地区で水害時に想定される浸水の深さ、すなわち浸水深を分かりやすく伝えて早期避難を促そうと貼られている浸水深ステッカーです。キリンで浸水の深さを表すことで子供でもパッとイメージできるという優れものなんです。キリンで例えられると分かりやすいね。このアイデアはなんと地元の中学生たちによるものなんです。どうしてキリンなの？たくさんの人が一目で見て分かるようなデザインにしようってなった時に、キリンのサイズもみんな動物園とか見て分かるからいいんじゃないかなって。柔らかいね。中学生の頭は可愛いからついつい見ちゃうよ。この地区は渡良瀬川と桐生川に挟まれた地域で、市内で最も水害の危険性が高いんです。そこで彼らが通う境の中学校では、地域防災のために何ができるかを考える防災授業が行われているんです。そして実は浸水深ステッカーはすでに貼られてはいたのですが、古くて、まあ、見づらいっていうのあったんで新しくしました。283枚です。でキリンさんの体の位置でですね、深さを表す、でここまで行ったら危ないよねっていうのがすごく分かりやすいものを作ってくれたりっていうのは、本当彼らの頭の柔らかさというかアイデアの豊富さに驚かされたところです。さらにこれも彼らのアイデアの一つ。ん？ QR？ これをスマートフォンなどで読み取ると、英語と中国語が出てきて、まあ、他の国の人たちが見えるようにみんなで話し合ってそう決めました。多文化共生。こういう活動を通して、私自身も防災のことについて深く考えるようになりまして、私たちも地域のために何ができるか改めて考えてみないとね。浸水の深さをキリンで表すなんてかわいい。防災にも分かりやすさが大事だよね。地域防災のために私に何ができるんだろう、考えてみよう。水害の時私の住んでいるところはどのくらいの浸水の深さなんだろう。地域のことちゃんと知っておかないとね。